So, werde jetzt Start von dem Video natürlich das ganze Gebiet ausrauben. Also, zerstören meine ich. 吹きやすそうだ。ユリに届けよう。 Nein, wo ist ich? Was sind Töte gegen Attack? Als ob das kein Kill war aus dem... Oh. Ha.
Wacker kämpfen wie ein Samurai, oder? Хэртэнд бага юу? Юм алгаа. Ямар нэг юм харав уу? Энд харагдахгүй л байна. Моцэй, ямар тааш бэлэн байгаараа дараа мултарч чадахгүй. Дараа биткэндэн гэт баггүй. Тэр мөн байстаалаа. Алек чич юус атта. Тэр хаач юу? Зүгэр гоо. Oh shit. Holy shit.
Ja, kommt. Holy shit. Mhm. Nein! Nein, willst du mich ziehen? Oh mein Gott. Ah, du Filet. Oh. Du Hure. Oh mein Gott. Nein. Also, ich denke da kurz noch. Ein kurzer Schluck Fokus, oder? Ja. そちらの精鋭を出せ。
Очиж барь. Samurai force. Очиж барь. За беги! 돌kok지냐! 좀 харагдаж байна. Аванд. Ямар нэг юм харвуу? Die eine Legende wächst. Oh. Zweimal Gold. Mhm. Das passt für mich.
正様、若様ただお一人で。うわっ。ユリ、若様、失礼いたしました。殿のことを思い出しておりました。俺は忘れたい。殿なりの情があったのですよ。もう良いだろう。吹き筒と針が揃った。あとは毒だけだ。では参りましょう。こちらへ。どこか薬草を育てるために作った小さな野営があります。そして毒草も獅子をも殺す強さです。猛虎を殺せる強さにしてくれ。若様と遠出できるとは。馬の乗り方を教えてくれたな。あの子馬で。若様は姿勢よく蔵にまたがって将軍様のようでした。あらあら、若様。どうしたのだ。若様はここで志村様を殺めかけたのですよ。何。確か3つか4つの頃、志村様が小太刀の扱い方を教えてくださっていたのに、若様は蝶々に夢中で。思い出した。叔父上の目を打ったのであったな。志村様と殿は息ができぬほど大笑いされておりました。父上が笑ったとはな。お母上が病になられる前は若様にも笑いかけておいででしたよ。こちらです。御座と焚き火、野宿するのか。いろんな薬草を探す時だけです。では毒草を集めましょう。休んでおれ。俺が摘もう。種は毒です。食べないで。子供扱いはするな。失礼を。お母上に花を贈られましたね。母上は綺麗に飾ってくださったな。それで十分。こちらへお持ちください。待たせたな。いいえ、まず種を抜き取り実を砕きのり状にしたら針を浸します。効き目は強いのか。納得いただけるかと。できました。この道で合ってるのか。ばあさんの野営がこの辺りにあるんだよ。若様、誰か来ます。そこにおれ。毒の効き目を確かめるか。あの侍、わしらの仲間を殺し回ってる。あいつの首を取れば褒美をたんまりもらえるな。もう近いか。方角を調べてみる。このどこかだ。急げ、逃がすわけにはいかん。お怪我はありませんか。案ずるな。始末はつけた。若様は成人でいらっしゃいましたね。
俺もたまに忘れる。そろそろ屋敷に戻ろその前にこの場所を片付けましょう。あまり無理をするでないぞ。う。まあ子供扱いとは老体のできることは心得てます。他の毒も作れるのか？全く落ち着きのないお方。もう一つございます。混乱と怒りを起こす毒が。しかし素材は何だったでしょう。思い出してくれ。役に立ちそうだ。何だったかしら。赤くて落ち葉。いえ、花びらがあったはず。あ、お花だ。違う、思い出せない。母上がいらっしゃってくだされば。若様、何か召し上がります？飯は結構だ。だが毒がいる。何から作るのか教えてくれ。花でございます。覚えておいででしょう。私が墓所で育てていた花。掃除したのは覚えている。父上に何度も水を汲みに行かされた。鍛えていらっしゃったのですよ。お体と祖先を敬う心を。花を覚えていらっしゃいませんか？彼岸花か？そうでした。そうでした。十分な量があればネズミを狂わせるような毒を作れます。お互いを殺し合う恐ろしい毒を。大義のためだ。人にも効く強さにしてくれ。若様がそれほどおっしゃるなら、 Als どこで ik 花を詰めるかよく覚えております。行きましょう。この森覚えがある。子供の時に来たような。お母上の末後に母の死を受け止めきれず、この森へ逃げてきたのだ。お母上はここがお好きでしたから。日暮れまでずっと母を探したが見つからず迷子になった。3日も行方をくらませて、お父上が見つけた時は虫の息。父上はお怒りであったな。若様を守れなかったことへの怒りですよ。幾度も戦場に立たれたお父上が、あの時ばかりは一人息子を案じて度をしない。よもすがらご捜索を。もうすぐ墓所に着きます。お父上がクロードのことを聞かれたら。叔父上のように咎めるであろう。さようでしょうか。殿曰く志村様は頭が固すぎて本質を見極められないお方だと。殿は心が豊かでした。心が豊か？父上が？若様も同じでございます。待て。死者を汚すとは。ここにいろ。来い。 Hyrja Korpe, Zokstusda!
Dreimal.しかし我らは規律を守ることで民の模範にならねばならん。武士の模範にもな。猛虎が去った後、この毒は無用。全て捨てる。Mhm. Tindwen!追い払いましたか。Ja, sicherlich. 彼岸花を探してよい。どうしてここで探すのです。お主が植えたのであろう。ああ、ここではありませんでした。はあ、久しぶりなもので他の墓どころでしょう。大場君のご一族の。
すぐ近くです。ユリ、覚えておるか？確か俺が6つの頃、この森の悪夢を見たことがあった。夢ではありませんよ。怯えていらっしゃったので嘘をつきました。まことか？男が叫んでおったな。あの夜、従者と館に戻っていたところ、賊に襲われたのです。賊とは穏やかではないな。従者は震えておったろう。ええ。ですが殿のお姿に。父上に？なぜだ？老頭と共に賊を追い払ったのですが、すぐさまお一人で追いかけられて、その後遠くから悲鳴が。夜明け前にお戻りになられた時は全身が血まみれ。殿をもののけと見まがう者もおったほどです。この湖に見覚えは？よく座禅をしに来たな。落ち着かなくて。お前は岩になれと申したが、俺は泳ぎたくてな。岸からの眺めは格別です。若様、こちらへ。この老体を休ませてください。今じゃ騒がしいのは私の方ですね。この湖には良き思い出がたくさん詰まっております。騒ぐこの相手との？母君が若様を身ごもっていらした折、よく散歩に。そろそろ行かねば。元服されてもまだ岩にはなれるのですね。また座禅に来よう。戦の後で。お、ええ、若様。やっ！そろそろ墓です。幼い頃は長い道のりだと思ったが、なんということ。墓を壊した上、先達の魂まで怪我しおって。早く花をお集めください。見ておられません。黄泉にいる叔母上も嘆いておられよ。槍川の乱で死んだ勇士らの墓にかような仕打ちとは。ほっ。しっ。これぎりしかなかった。毒をこしらえるには十分ですが、これでお別れと思うと。志村家の墓所が近いな。滝の見えるところです。さあ参りましょう。よし。正様、楽しき遠出にございます。ただしと言ったか？私が
乗馬姿がそっくりですから。父上と出かけておったのか。馬の乗り方を教わっただけです。前方猛虎がおる。お待ちを。毒をこしらえてみましょう。どのような毒だ。恐ろしいものです。人を獣に変え、仲間すらも容赦なく殺すようになります。よし、頼んだ。急げ。毒ができました。こちらを。いや。私はここに。Ямар нэг юм харав уу? Явц тус. Ik wou me gewoon ombrengen. Wretch. Draksvogel. Нэг хүн сум тавьда. Эдгээр лүү дайч бай. Сумтер хабас нисчирсэн. Би сайн харлаа. Нөгөө самурайч ном сумтай байна. Сумон хуруу цэггүй. Барчлаа. Яг уу. Wat is hier? Ah, zo. Oh. Köpft. Top boy. Scheiß Vogel. Also, besiege Gegner mit einem Kopfschuss, findet der Mongolenanführer. Als ob ich nicht da drüber könnte. Oh mein Gott. Энийг хараата. Ой, өнөөгч хардаа. Сумуда. Барчлаа хаан. Сумтер аваас нисчирсэн. Эсэл харна.
Es kommt ein Vielflug. Ah, Samurai. Isain Harna. Der Mumbai-Star. Tirbiş pääsemme. Atçıkta! Aşağı yavşo! Yuvasat! Atçıkla!そちらの精鋭を出せ。おっとろ。Ne kommt zum Tevla. In Havas Harvard Bison! 賊は根絶やしにしたはずでは。賊ではない、猛虎だ。ただここからでは見えませんでした。どうしましょう。志村家の墓所が心配です。調べていただけますか。遠慮は無用だ。見てみよう。
ユリ疲れたか？大事ありません。あなた様と湖で過ごした日を思い出します。何の話だ？俺ではないぞ。大昔のことですからお忘れなのでしょかけろ影。戦火を免れたのですね。若様覚えていますか？ここに眠る志村家のご先祖を供養した後、午後に和歌を読みましたね。ああ覚えておるとも。一つ読まれては。礎や水の削りし岩をかな。生ある者はすべて犬とは。お見事な歌です。誉れはいつか消え去り、高き者も必ず滅びる。近江に戻ろ私は残ります。う。言っても聞かぬか。若様、賢くなられましたね。志村様は城に執着しすぎだと正様はおっしゃっておりました。対馬の要だからな。力とは山のごとく大きく不動のものだとお考えなのです、志村様は。確かに決断が鈍れば兵は乱れるのみだ。戦の最中大将は何事にも動じず強くあらねば。なれど滝をご覧あれ。動かざる岩はすべて水に削られる。力は我らの周りにございましょう。もう一つだけご一緒したいところがございます。 Oh, hör doch auf. 後ほど。 Nachher, oder? Ah. Die Frau macht mich wahnsinnig. Spaß. Hey, merci vielmal, dass ich hatte mitkommen. あー殿。 Ja, was heißt? Ah, genau da. Neue Talisman. Hure Sieg. Ah, down.
So. Ja, jetzt ist halt die Frage. Oh. So. Und damit würde ich mal meinen. Sehen wir uns das nächste Mal. Ha? Like, abonnieren nicht vergessen. Einen schönen.